この番組はキョロのスポンサーでしょうな。お疲れ様です。柴田でーす。柴田のチャンネル一回見たことないけど。このイメージだけあるんです。こんな感じかな。いやでもこんな感じです。柴田でーす。こんな感じでしょ。違います。これどっから来たの？どの発想なんですか。マイスクリーム講師のデゾネ様、ほんと今日はなんとデビルーのケイスケさんお迎えしております。ありがとうございます。ってところでいきなりお願いします。お願いします。じいさーじいさーじいさー自由。今日何やっていくかと言いますと、はい、何やるんですか。今日はですね、え、大好評シーン。おお、早いんだ相手が食い気味。大好評の、はい、大好評の本人リアクションシリーズやっていきます。よっしゃやったー。ありがとうございます。やったーやったぜやったぜ。したね、やりたかったんすよ。これずっとやりたかったんですよ。最近っすよ。嘘でした。早いんです。取り調べにもっと黙秘していいんです。通常はそれこそリッチョとか、リッチョね、ジルゴのリッチョとかにやってもらったりしてるんですけど、今日はちょっとついに、ケイスケさんですね。あいつ頭おかしいでしょ、みんな。バレてるバレてる、周りの人もそう言うんだから。ずっとあのテンション。今日はちょっとだからしっとり、そう、しっとりね、しっとりいきましょう。しっとりしっとりね、これが。はい、って感じですね。このチャンネルではいつもリアクション動画とかボイトレ関係の動画とか配信しておりますんで、ぜひチャンネル登録お済みでない方はこの機会によろしくお願いします。って感じでいっちゃいましょう。今日は、まあ、何を見ていくかと言いますと、はい、おい、ゴージン残酷のライブ映像です。やったー。マジで？やったぜ。マジっす。ゴージン残酷かー。これしかないですよ。でーねー、撮っといたんですから。ゴージン残酷って何でしたっけ。じゃあ終わりですもんね。終わりです。そうなっちゃったらもう終わりですわ。意味あんのかな、タイトルに。ゴージン残酷って誰がつけたんですか。僕です。もうとにかくこれ、とにかくやばいじゃないですか。狂ってますね。狂ってますよ。リッチョっすよ。リッチョ。同一人物。古いレベルで言うとリッチョ。っていうところでですね、このさまざまなテクニックが織り込まれてますので、最後までご覧いただくとめちゃくちゃ勉強になったりとかすると思います。あと驚きが、はい、もうめちゃくちゃあると思うので、ぜひじゃあ見ていきましょう。行きましょう。うわー！ドゥドゥンもないし、ほぼ始まってないです。何にも、もう文字と、おーってしかなってない。本当。あれどうやって出してるんですか。これはね、電子の電子の力ですね。これに関してですね。じゃあじゃあ続きを。いや楽しみですね。楽しみです。うわー！ドゥドゥン。ドゥドゥン。ハマってんすか。かわいいっすね。音いいっすね。いいっすね。ちゃんと音がいい。あとさ、でさ、休憩パート。休憩パートっすね。始まってないっすよ。こっからっすよ。始まる前。緊張する時間っす。え、ちなみに、この時って何考えてるんですか？この前奏。ゴージン残酷の前奏。あ、このダーン、ダダ、ダーン。だから繰り返されるじゃないですか。はいはい。あと何回やろうみたいな。ああ、シンプルに。シンプルに。入りのタイミングを伺ってんすね。割と長めの。半分ぐらいでよかったかもしれない。今となっては。いや冗談ですけど。でもそのためがあっての、こっからですよね。ね。髪短い。ね。短いですね。ネイマールヘッド。ネイマールヘッド。お、来た。来たぜ。やってますね。これですよ。これね。息なし。これ
るね。めちゃもう一回いいですか聞いて。ねじ込んでますね。これ。ねじ込んでますねこれ。もう一回聞きたいですこれ。最高だ。うわ。最高。やば。すごっ。うわ出たこれ。出た。うわもうなんか色。ここピンクスケールですか。これあそうそうピンクスリールで。はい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 。ちょっと裏返らせてる感じ。なるほど。そんな高等なことしてるんですかこれ。これもちょっと出るかな今。あこのなるほどなるほど。ちょっとね突き詰めたら。ああ。だからっていうよりは。もっとこの。あそうそう。なんかおえつというかね。確かに。もっとこうゴリゴリしてます。ゴリゴリしてます。なんだこれ。なんかね。なんだこれ。ちょっとマヌケの響きな。いやすごいすごいなんだこれ。すごい。何このノイズ。ね。そうこっちに近いのか。これはスペシャルがいっぱいありますよ、これ。ローよ。やば、ここ。これね。おはぎですよ。早口。うわ、なんか入れた、今。すごいっちゃ。これ、この、いい意味でキモいやつ。さっきのやつ。ここよここやばすぎる。うわっやばっ。うわやばっ。うわめっちゃペロ出てる。やばっ。うわ気持ち悪い。気持ち悪い、こんなんてた、気づいたらこうなったんですね。気づいたらこうなったんですか。別に意識してないですね。こうなってたんですよね。そうなんですか。らしいですよ。らしいです。すごい。ここめちゃくちゃ大変じゃないですか。ここしんどいですね。しんどいですよね。しんどい。ここ普通で立ったんですよ。動機とかで、はいがあって2個目抜いてもう一回イヤーぐらいのイメージで多分いいと思うんですよ。でも全部行くっていうなんかね体育会系なんです。体育会系ですね。先輩に出された酒は全部飲むみたいな。そう自分で作曲したから全部歌うみたいな。ここ全部裏返してですか。ホイッスルホイッスルのイメージですね。そうですよね。結構なんかあれですね、裏返ってるのに近いですよね。ああそうですよね。さっきのピックにちょっと近くないですか。あよさすがっすね。さすがっすね。気づいてた。そうなんすよ。そうっすよ。そうっすよね。もうちょっと高くなっていったのがこれっす。やっぱそうっすよ。あ、やっぱそうなんだ。すごいっすね。よかった。ここしんどいっすね。ここあ、もしよかった。いや、まあいいっすね、ここ期待の実力。あ、来た。うわ、全部ローだ。ここ楽しいっすよ。原曲と違うアレンジがしやすそう。なんでもないですもんね。歌詞ないっすもん。歌詞ないっすから、ここは。歌詞ないっすから。あります。あるんですよ。あるんですよ。あるんですからね。等しいっすから。ないに等しいっすね。ないに等しいんで。なんか一周目はローでしたね、なんか。そうですね。一個ずつ見れそう。っていうか。ここ、全部ロー。ガテラルっぽいですね。うわぁそうっすよね、なりで自分のピッチこういう感じか。うわぁすげえ、ここ全部ガテラルだ。こうここさっきの謎ってやつですね。謎のやつだ。ここの次あぁうわぁ
すげえ、すごっ。ここは応用の嵐ですね。応用の嵐ですね。うわー、すげえここ。うわわわわわ、一瞬一瞬ギルッ。やっぱ寒くなっちゃったっすね。うわ、これ一個説になることもあるんですか。あ、そうですね、多分さっきのは普通の商品持っていく段階で、おぉ、たまたまだった段階で。へぇ、そういうのもあるんですね。うわうわぁ、さっきのやつですね。うわうわうわここないじゃないですか、結局には。ありましたっけ。どっちもいいっす。自由に自由に、みんなの個人の曲で。そうそうそう、いいと。そうです。フリー素材ですからね。ご自作か。クマモンと一緒。出た。ここはケーキさん節ですね。ここいいっすよね。でちゃう、楽しんじゃう。うわどうだ。ここね、しんどい。ここしんどいっすよね。しんどいな。うわぁ、いく超ロースね。やばっ。いやー、これはスターですわ。息継ぎがほぼないんすよ。マジでそうですね。ほんとそうじゃなんじゃねえのって思うんで。三月起こす。いや、ほんとに、ほんとにそうで、カバーさせてもらった時も、ここ一番しんどかったんですよ。もう動けないですもんね。息続かんの。全然息続かんの。なんか、ゴージン残酷体力系なんだよな。そうそうそう。なんか、ルミンとかだったら、まだいいんすけど。はいはいはい、わかりますわかります。ね、よかった。うん、じゃあここからだね。うわうわ、なんかちょっとまた倍音が悪そうなリズムで。いいっすね。ここ、このロングロール、やばすぎ。ロングロールね。余裕があるのがやばい。マジで。もうこれ一曲だったら十分ですよ。すーごっ。最後長っ。いや長いですねこれ。これすごいですね。ずっと歌ってましたね。ね。お客さんもいないから。お客さんに投げるも何もないわけです。デビルは確かにね。歌ってとか。みたいな。悩んないっすよ。すげえ。そんなデビル服からのなんか、はい、4月の29日に、はい、渋谷の、クラブクワトロで、はい、デビル服初の、まあ、でかいキャパのね、でかすぎる、ライブハウスでやります。やったー。でこれ人生かけてるって言っても過言じゃないぐらいに、みんなメンバー全員気合い入ってるんで、来てください。いやぜひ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 、これ見てる方はぜひ。これが失敗したデビルは感染します。やばいこと宣言してる。やばいやばい、冗談っす。いやいや、ぜひね、皆さん伺って見てください、ということで、はい、よろしくお願いします。今日はありがとうございましたけど、いや、ありがとうございました。本当に楽しかったです。楽しかったです。いや、楽しかったですね。本当に楽しかったです。でももう一本からかなー。ぜひ、今回の動画が良かったという方、グッドボタンとあとチャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。